白坂慎太郎です。このチャンネルは株式投資の中級者以上の方が資産を複利で増やし続けていけるように投資判断に役立つ企業分析を分かりやすく共有している番組です。今回のテーマです。今回は日本取引所ですね、株価予想ということでやっていきたいと思います。はい、これまでの株価推移ということなんですけれども、まあ、2013年にですね、まあ、東京証券取引所と大阪が、ですね、まあ、統合合併したということになりますので、まあ、実際はですね2013年以降で、まあ、株価推移というのを見ていくのが、まあ正しいというふうに考えています。まあ実際その前もですね2013年以前っていうのも、まあ、株価推移が載ってはいるんですけれども、まあ、こちらは大阪単独の、まあ、株価推移ということですね。まあちょっとこう建前と実質がちょっとこう違っていて、まあ、東京と大阪が合併するときにですね、実質は東証が大阪を、まあ、吸収合併したような形になってるんですけれども、建前は大阪が存続会社というふうになってるんですね。実質は東証が大阪を吸収合併したような感じになるんですけれども、建前は、まあ、要するに法律上は大阪が結局存続会社っていう形になっています。なので、まあ、2013年以前のですね、まあ、業績とか株価推移っていうのは基本的に大阪が乗っていると。で、2013年のですね、まあ、1月1日付で東京と大阪が合併しているので、まあ、2013年以降に関しては、まあ、結局今のですね、まあ、東京と大阪が合併した業績と株価推移ということになっています。まあ、いずれにしてもですね、まあ、2013年1月1日以降で見た時も、まあ、基本的に株価は、まあ、右肩上がり傾向ということは言えると思います。はい、ということで、まあ、これまでの経緯ですね。で、まあ、会社が設立されたのは1878年ということで、まあ、今から約143年前ですね。まあ、これは、東京も大阪も同じ年に設立されています。で、会社が上場したのが、まあ、2005年ということで、これは大阪ということですね。なので、まあ、大阪の、まあ、ですね、まあ、2005年時点の、まあ、現在の発行済み株式総数で考えると、まあ、96円の価値ということになりますけれども、まあ、これはあくまでも参考の数字ということです。要するに東京と合併する前の、業績に対しての株価が、96円の価値だったということですね。実際考えるのは2013年1月以降で考えるっていうことが大事だと思っています。はい、ということで、まあ、上場来安値は2013年、1月ということで、まあ、上場初日ですね、1月4日につけて374円っていうのが、まあ、結果的には上場来安値ということになります。で、上場来高値に関しては2021年9月ということで3059円ということですね。なので、まあ、大阪と東京が合併して結果的にですね、今の日本取引所になってからの8年間でですね、8年半で約 8.2 倍に株価は上昇しているという状態です。はい、で、まあ、今回の基準ですね、11月18日15時の終値、ね、2456円で考えていきたいと思います。はい、では株価予想ということで、まず短期ですね、直近1ヶ月から考えていきたいと思います。はい、まあ、直近3週間に関してはもう分かりやすい下落傾向ということになっています。まあ、9月に上場来高値を記録していますので、まあ、その利益確定の売りっていうのが、まあ、一番の理由ではないかというふうに考えます。はい、ということで、まあ、今後もですね、まあ、下落が続く可能性が高いということで、まあ、実際こうなんかちょっと、チャートからすると、まあ、下げ止まるような感じにはなってないので、まあ、しばらく下落が続くんではないかということですね。はい、では長期ですね、6ヶ月以降ではどうなのかということで、まあ、改めてですね、日本取引所についての学びを深めていきたいと思います。はい、ということで、まあ、日本取引所グループということで、まあ、国内唯一の総合取引所グループということで、まあ、公的な、性質を持っている取引所としては、まあ、唯一ということですね。まあ、この、日本取引所グループですね、が、まあ、実際取引、日本全体のその株式取引の、まあ、約 85% を扱っているということですね。まあ、残り 15% に関しては、私設の取引所ですね。まあ、SBI グループの、まあ、関連会社とか、っていうところが、まあ、私設の取引所っていうのをやっていて、まあ、そちら経由で、まあ、
取引っていうのが、まあ、残り 15% ぐらいということですね。まあ、あとの 85% に関しては、まあ、日本取引所グループ、特に、まあ、東証で行われているということです。はい。傘下に東証大阪取引所、それから東京証券、東京商品取引所などですね。まあ、日本取引所グループが持ち株会社、親会社で持ち株会社ですと。その下にですね、まあ、子会社が、まあ、6社。あるという状態になっています。はい。連結事業としては取引関連収益っていうのが売上の 40% ですね。はい。それから生産関連収益、これはですね、まあ、結局今からもう一回やりますけれども、まあ、結局売買が行われたら生産業務をして決済を確定させるっていう、まあ、業務の一連の流れになってるんですね。で、生産ってなんでなんですかって言ったら、結局日本のありものすごいたくさんの、まあ、結局証券口座でですね、まあ、結局1日単位で、まあ、売買が行われるわけですよね。まあ、少ない日でも、まあ、1日に株式取引、株式取引だけでどんなに少ない日でも1日2兆5000億ぐらい売買が行われると、まあ、多い時だったら5兆5000億ぐらい売買されるわけですよね。で、そうした時に、まあ、結局その証券会社経由でですね、まあ、結局調整をするわけですよね。だから全てのものを、まあ、結局取引所で全部売買を成立させるっていうことではなくて、結局じゃあ取引所から A 証券会社には、まあ結局差し引きでどれだけ株を移動させればいいんだと、 B と証券会社に対しては結局差し引きでですね、だから A 証券取引所から結局東証に対して結局買いと売りですよね。で、 B 証券会社から東証に対して買い取りとかっていうのが、まあ、日本全国ありとあらゆるところで無数に行われているわけですけれども、まあ、結局差し引きを移動させればいいわけです。だから A 証券会社に対して結局差し引きで、まあ、結局株をどれだけ渡せばいいのか、もしくはもらえばいいのかっていう差し引き業務みたいなのをするわけですよね。そのなんかこう差し引きのこう調整業務のことをこう生産というふうに言っています。その生産関連収益ですね、まあ、生産業務を行う、だから、まあ、日本全国のありとあらゆる、まあ、例えば野村だとか大和だとか SBI だとか楽天だとか松井だとかマネックスだとかいっぱいありますけれども、まあ、結局その真ん中に入って差し引きのこう調整業務を行うわけですね。まあ、その調整業務を生産っていうふうに言っていて、まあ、生産の、まあ結局を生産業務を行うその手数料関連ですね、まあ、これが売上の 21% ということになります。はい。それから上場関連収益っていうのは、まあ、2つに分かれていて、1つはまあなんか新規上場が結局東京証券取引所に行われた時に、まあ、その新規上場に関連して取引所が受け取ることができる収益が一つ、それからもうすでにですね、まあ、約3700社ぐらい上場しているわけですけれども、まあ、その上場維持ですよね。要するにこう東京証券取引所っていうところにずっとこうですね、まあ、株を、まあ、置いておく、まあ、要するにこう、市場っていうか売り買いの場に置いておく、その上場関連、上場維持ですよね。企業からすると上場維持費用、日本取引所からすると上場維持収益っていうのが、まあ、売上の 12% ということです。あとは、まあ、株式市場とか相場に関する情報を、まあ、各メディアとかに提供してるっていうので、まあ、得ることができている収益が売上の 18%、で、その他が9というふうになっています。まあ、もう説明するまでもないですけれども、まあ、端的に言えば、まあ、証券を中心とした取引所の運営会社ということですね。証券以外にも先物とかデリバティブとか、まあね、いろいろやってますけれども、まあ、一番中心はまあ証券ですよね。まあ、特に株式の取引所の運営をやっているのが、まあ、日本取引所グループということです。まあ、実際子会社が6社ありますけれども、やっぱり中心は東証ということですね。はい。ということで、まあ、上場という、まあ、一つの流れですね。それから、まあ、日々ですよね。まあ、実際こう、取引所が空いてる、結局株式市場が空いてる時に、まあ、日々行われてるものっていうのは、まあ、売買、生産、決済ですね。まあ、これがもう、結局、取引所が、空いてる、日数に関しては、営業日に関しては、ほぼ、毎日行われてるということです。はい。ということで、まあ、結局、上場に関する、業務、それから売買に関する業務ということで、まあ、現物市場に関しては東京証券取引所ですね。で、デリバティブっていうのは、まあ、金融派生市場ということで、その
例えば株っていうのは、まあ、結局企業の所有権そのものですよね。株イコール企業の所有権そのものです。それをまあ現物と言ってるわけです。でその現物から派生したものをデリバティブというふうに言ってるんですね。じゃあ派生って何なんですかって言ったら、まあ、例えば権利ですね、まあ、例えば A っていう会社の株を何月何日にですね、いくらで予約したいと、その予約購入するとか予約売却するというその予約購入する権利ですよね。もしくは予約 売却する権利ですね。その株という現物じゃなくて、その株を決められた日とか決められた価格とかで予約的に買うとか予約的に売る権利、その権利っていうのを、まあ、例えばデリバティブというふうに言ってるわけです。だから現物から派生した商品っていうのがデリバティブということですよね。でそのデリバティブっていうのを扱ってるのが、まあ、大阪だったりするということですよね。大阪の場合は、まあ、株の、まあ、現物ではなくて、まあ、先物、先になんか予約的に買うとか、オプションっていうのはまさに、文字通り、権利ということになるわけですけど、その現物ではなくて権利そのものを、まあ、取引、すると、権利を買ったり権利を売ったりするということですよね。あとは東京 商品取引所ということで、まあ、エネルギー関連商品とかですね、まあ、そういったものを、まあ、取り扱う場を開いているということですね。あとは、まあ、上場の審査とか、ですね、売買が、企画に行われているか、公正中立で行われているかっていうのを監視監査する会社ということで、日本取引所自主規制法人という法人が子会社で一社あるということですね。だから東京証券取引所っていう子会社、大阪が一社ですね。それから東京商品取引所が一社ですね。それから自主規制法人っていう会社が一社です。それから日本証券クリアリング機構ということで、これがさっき触れた生産業務を行っているという会社になります。そしてその生産が確定して、まあ、結局なんだかんだいろいろ取引あったんだけど、まあ、取引所から A 証券会社に対しては、まあ、株をこれだけ移動させればいいとかっていうのが、まあ、生産業務で確定したならば、決済っていうのは何かって言ったら、これは簡単に言うと、まあ、電子データの確定保証業務ということですね。まあ、昔は株主なのかどうかっていう証明っていうのは紙が必要だったわけですよね。だから株券という紙の現物で証明してたわけです。あなたは A 社の株を1000株持ってますという株券という紙が昔は株主の証明だったわけですよね。なんですけど、その株券という紙はもう廃止されてしまったので、じゃああなたが例えば A 社の株を1000株持ってるという証明は何なのかって言った時に、まあ、電子データで証明するしかないわけですけれども、その電子データの正確さとかそういったものを、まあ、はっきり言ったら監視したり、もしくはその証明を与えたりする業務っていうのが、まあ、決済ということですよね。要するにもうデータの電子データの確定っていうのを保証する業務っていうのが、まあ、決済という業務になるということです。まあ、これをやってるのが結局証券保管振替機構ということで、まあ、日本取引所グループの親会社、日本取引所グループにとっては、まあ、持ち分適用会社が行っているということです。なので、まあ、日々行われているのは売買ですね。まずはその各投資家がですね、株を売ったり買ったり売ったり買ったりをしていますと。でその売ったり買ったりを、まあ、例えば1日単位で生産業務を行って、まあ、調整をして、調整が終わった後の、まあ、電子データを確定させるということを日々やってますということですよね。なので、まあ、売買生産決済というのが一単位です。で、まあ、例外的にっていうか、まあ毎日の日常ではなくて、まあ、例外的には、例えば新規上場があったら、まあ、その新規上場に関して、まあ日本証券取引所、日本取引所グループですね、まあ、東証が、手数料をもらったり、あとは、まあ、時価総額に応じて、まあ、上場企業から、上場手数料を受け取ったりとか、ですね、あとはその株式市場に関する、情報の提供というのを、まあ、メディアに対して行うことで、まあ、情報提供料というのを受け取ったり、しているというのが、まあ、日本取引所グループの、まあ、全体像であり、まあ、ビジネスモデルということになります。はい、では以降ですね、日本取引所の主要指標というのを確認していきたいと思います。はい、まず、
時価総額はこの動画を撮ってる時点で1兆3175億の企業ですということですね。で、PER、プライスアーニングレーション、プライスアーニングレーション、株価収益率ですね。分子が株価、分母が一株当たりの当期純利益ということで、まあ、一株当たりの当期純利益の何倍の株価がついているかということで、まあ、28.6 倍ということですね。まあ、目安を 16.6 というふうにした場合は 1.7 倍という数字になっています。はい。それから PBR ですね。プライス・ブック・バリュー・レーシオ。株価純資産倍率ということで、分子が株価、分母が一株当たりの純資産ということで、まあ、一株当たりの純資産の何倍の株価になっているかということで、まあ、4.1倍ということですね。まあ、目安 1.25 とするならば、まあ、約 3.3 倍ですね。なので、まあ、3.3 倍割高という言い方もできますし、まあ、株式市場からすると、まあ、3.3 倍ですね、まあ、一株に対して日本取引所の一株に対して価値を、まあ、評価しているという言い方もできると思います。はい。それから営業利益率ですね。売上に対しての営業利益の割合ということで 55.8% ということで、これは非常に高い数字になっています。これはなんでかっていうと、次の生産性とも関連するんですけど、はっきり言って人が増えてないんですよね。日本取引所グループって。だから、その販管費ですよね。特に人件費とかがものすごい軽いというところがあります。まあ、かなりこうね、もう全自動のシステム化されているところっていうのが大きいということで、まあ、利益率はものすごいすごい高い数字になっているということです。はい。目安 7.2% で考えると 7.8 倍利益率が高いということですよね。はい。そして生産性ですよね。従業員1人当たりの営業利益は6229万円という数字になっています。従業員1人当たり営業利益が6229万円ということで、まあ、ものすごい高い数字が出ているということですよね。これはまあ目安300万円って考えると、まあ、20.8倍ということで、もうものすごい生産性が高い企業ということになります。まあ、これはもう理由ははっきり言って従業員の数がですね増えてないんですよね。まあ、全然増えてない状態です。まあ、年によっては前の年に比べて減ってるぐらい、ということですよね。で、まあ、2013年から2021年っていうのは基本的に株式市場はですね、まあ、相場的にはすごく良かったので、単純にまあ、ね、利益が 3.5 倍になったら生産性も 3.5 倍になったということで、まあ、2013年3月に関しては1人当たり1690万円ですね。まあ、これでもかなり高いですけれども、それがまあ結局相場が良くなったということで、まあ、3.5 倍上がったら、まあ、結局生産性もそのまま 3.5 倍以上上がって6229万円ということですよね。もう今本当にね、さっきまあ例えば売買生産決済というまあ流れっていうのを見たんですけれども、人がほとんどやってないんですよね。東京証券取引所とか行けばもうびっくりするぐらい人がいないということで、もうものすごい静かな建物なんですよね。だからもう本当になんか見学の人が見に行ってるっていうような感じで、まあ、新規上場でですね、なんかこう鐘を鳴らしたりとか、ああいったこう、イベントがあるときは別ですけれども、そうじゃない、まあ、本当に新規上場とかがあんまり、ないっていうときに関しては本当に、人がいないですよね。だからもう結局その売買、生産、決済というのはほとんどもう全自動でシステムが行っているということですよね。だからもう人が、従業員が全然増えてない、横ばいの状態で、ただただ相場の状況が良くなったらもう、営業利益、それから生産性っていうのがもうそれ相応で上がっていっているという状態になっています。はい。それから ROE ですね。リターンオンイクイティということで、自己資本利益率ですね。分子が当期純利益、分母が自己資本純資産ということで、まあ、日本取引所がですね、まあ、自己資本純資産をどれぐらい上手に使って当期純利益を稼いでるかという、まあ、資金の効率性ですね。お金の使い方の上手さというのを、まあ、見る指標ということになります。こちらがまあ 16% ということで、まあ、目安が 10.6 と考えたら、まあ、約 1.5 倍ですね。まあ、資金効率がいいという企業になっているということです。まあ、特に営業利益率と生産性ですよね。まあ、これはものすごい高い状態の数字っていうのが出てます。はい。今回の日本取引所ということですね。では今後はどうなりそうかということを考えていきたいと思います。でもちろんですね、まあ、もうそれはもう日本のこれからの株式市場次第ということですよね。まあ、ある意味日本取引所の、ね、業績っていうのはもう株式市場とほぼ一蓮托生の状態になっています。だから株式市場がまあ、ね、どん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 、
悪化していけば、相場環境が悪くなっていけば、もう日本取引所の業績も悪化していくということですよね。逆に株式市場がどんどん良くなっていけば、日本取引所グループもですね、もうそれに伴って良くなっていくということです。はい。で、まあ実際日本取引所はですね、株だけじゃないんですよね。他のいろんなものを扱ってはいます。例えば株以外であれば、まあ、先ほど少し触れた、まあ、金融デリバティブ、デリバティブっていうのは派生商品ということで、現物から派生した、まあ、例えば商品ですよね、まあ、先物とか、もしくは権利とか、まあ、こういった、ね、な予約注文的な、ね、もしくは予約注文することができる権利みたいな、まあ、そういったものっていうのも、まあ、扱ってはいるということですよね。で、商品も扱ってますということですよね。まあ、例えばエネルギー関連のですね、資源とか、まあ、そういったのも、まあ、実際売買の対象にはなってるんですけれども、実際伸びてるのはもうはっきり言ったら株式現物ですね。まあ、これが、まあ、唯一伸びてると言っても過言ではないと。まあ、商品デリバティブもこの数字で見ると伸びてるんですけど、まあ、金額が全然こう11億から20億ということで、まあ、全体から見るとかなり割合が小さいんですよね。やっぱり主力っていうのは結局現物の257億が310億で、まあ、20% 1年で伸びたという、まあ、これがもう圧倒的に主力ということになりますので、なので、まあ、日本取引所グループの、まあ、一番全体像をつかむというのであれば、東京証券取引所で、東京証券取引所で扱われている株の現物ですね、っていうのを、まあ、とにかく考えていくということになるわけです。はい。で、まあ、株式市場の、まあ、結局状況が、まあ、そのまま日本取引所の業績に、まあ、つながっていってるということで、もう本当に一蓮托生というふうに言っていいと思います。例えば、まあ、売買生産決済ですよね。まあ、当然売買が、ね、売買金額が大きくなれば、手数料も増えますと。で、生産手数料も増えますと。決済手数料も増えますということですよね。で、当然株式市場が、良ければ、新規上場したいという、企業も増えますよね。で、新規上場企業が増えれば、当然日本取引所が受け取ることができる手数料も増えるということですよね。あと上場維持手数料ということで、まあ、すでに約3700社がですね、まあ、結局東証に上場しているということになりますけれども、まあ、上場を維持するということであれば、その上場維持手数料というのを、まあ、日本取引所からすると受け取るということになってるんですけど、この手数料がですね、各企業の時価総額に連動してるんですよね。だから、ある企業の時価総額が上がれば、その企業から受け取ることができる、まあ、日本取引所、まあ、東証の受け取り手数料は増えるということになります。それから、まあ、結局、東京証券取引所、東証が、まあ、結局市場情報っていうのを、まあ、メディアに提供するっていったときに、やっぱりこう相場環境が良ければ、ね、その相場情報をたくさん知りたいということで、まあ、提供量も増えるわけですよね。まあ、逆にも株式投資が、結局ですね、取引が、全然こうね、活発に行われないとか、あんまり人の注目が集まってないということであれば、その情報を欲しいという量も減ってしまうわけですから、だからやっぱ株式市場の状況に、まあ、情報提供のですね、まあ、提供量っていうのも当然連動しているということですよね。だから市場が良ければ全部良くなるわけですよ。で、市場が悪くなれば全部悪くなるという状態になっているので、だから全て市場の公共不況に、まあ、はっきり言ったら日本取引所の業績は連動しているということですね。はい。で、まあ、日本の株式市場のですね、まあ、結局取引の6割っていうのを外国人投資家がやってるということで、まあ、外国人投資家っていうのが、まあ、結局ですね、まあ、外国人投資家は、まあ、全世界から、結局投資対象っていうのを考えることができるわけですよね。ニューヨークを考えることもできるし、まあ、上海を考えることもできるし、ロンドンを考えることもできるわけです。で、日本も、その、ね、中の一つということで、まあ、結局投資対象の市場という形になってるわけですよね。で、日本の、その株式市場の証券取引に関しては、まあ、約6割が外国人投資家が動かしているお金ということになるわけです。なので、まあ、日本経済、日本企業一般の株価パフォーマンス、または為替レートの状況や規制強化等により、外国人投資家にとって日本市場への投資魅力が、まあ、減退し、取引量が減少することになった場合は、まあ、日本取引所の、まあ、業績もですね、まあ、大きな影響を受ける
ということですよね。だから日本経済とか、もしくは日本の株式市場とか、もしくは企業の業績が良ければ、やっぱりね、例えばロンドンではなくて、韓国ではなくて、香港でもなくて、やっぱり日本のね、株にお金を投じようということになるということですよね。だからやっぱりこう日本の株式市場っていうのが、どれぐらいこうね、盛り上がってるか、もしくははっきり言ったら数字がいいかというところがすごく大きな影響を持っているということです。はい。そうした時に、結局かなり長い目で見た時にですね、結局2021年っていうのは過去最高の年だったということで、このグラフはですね、東京証券取引所の時価総額を表しています。要するにこう市場マーケット全体ですよね。要するに約3700社全体の時価総額の合計っていうのがこのグラフということになります。そうすると、日本経済っていうのはなんかね、1989年とか、バブル崩壊前ですよね、本当に日経平均が最高値をつけたあの頃が、一番良かったっていうイメージになるんですけど、実際その時ですよね、要するにバブル崩壊前の1989年12月の時点っていうのは結局、日本の上場企業の時価総額合計っていうのは600兆ぐらいだったということですよね。で、今年2021年っていうのは771兆円ですから、だから日本人がイメージしている最も良かった時よりもさらに 1.3 倍以上実際市場マーケットの時価総額は大きくなっているということですよね。もちろんそのバブル崩壊以降かなりですね、その600兆を下回っている 年月っていうのが大きかったんで、かなりこう不況感っていうのもね、イメージとしてはあるんですけど、やっぱり、アベノミクス以降っていうのは、かなりやっぱり株式市場っていうのは良くなって、結果的には1989年12月のバブル絶頂期よりも今は、市場全体の、株式市場全体の時価総額っていうのは 1.3 倍以上大きくなっているという状態だということですね。はい。で、やっぱり大きかったのはアベノミクスだということです。この日本取引所がですね、この2013年から2021年の8年間とかで、結局、業績上げて株価も上がったっていうのは、やっぱりこうね、アベノミクスっていうのはすごく大きかったわけですね。で、アベノミクスが行われて、で、日本経済が好況になりましたと、少なくても数字上は、明らかに良くなったということですよね。で、日本株式市場が好況になったということですよね。で、もう、で、株式市場と日本取引所っていうのはもうこれ一蓮托生なので、実際は2012年以前ですよね。2013年1月1日に大阪と東京っていうのが合体して、合併して、日本取引所になっていますと。で、大阪はもちろんなんですけど、東京ですよね。東京証券取引所、東証も実は2012年以前っていうのは結構厳しかったんですよね。それは厳しいっていうのは赤字とかっていう厳しさじゃなくて、右肩下がり傾向だったんですよ。東京証券取引所、東証も。で、2013年1月1日時点で、大阪と東京が、経営統合しましたっていうタイミングとアベノミクスが、ぴったりあったんですよね。だから統合してなおかつアベノミクスだったということで、日本取引所は一気に、そこからの8年間っていうのは、逆に右肩上がり傾向の業績になったということです。はい。ということで、一番原因になった、直接的な、一番原因になったアベノミクスというところをもう一回振り返って行って、で、今後を予想するってなった時に、アベノミクス路線が継続されるのか、それとも転換されるのかっていうのは、今後の市場の予測になりますし、市場を予測することができれば日本取引所の今後を予測することもできるということですよね。なので、ちょっとその大元になったアベノミクスっていうのを改めて確認してみたいと思います。アベノミクスは最初3本の矢っていうふうに言われたんですよね。で、大胆な金融政策で、機動的な財政政策、そして民間投資を喚起する成長戦略ということで3本の矢というふうに言われていました。で、3番目の民間投資を喚起する成長戦略っていうことに関しての数字っていうのをちょっとこう拾うことはできないということですよね。なんでかっていうと、3番目だけは結構抽象的なんですよね。女性の活躍とか、っていう感じで、なんかこう間接的にはなんかこう確認することはできるかもしれないんですけど、目に見える数字っていう意味で何を調べればいいのか、何を確認すればその3
3本の矢の3番目っていうのが効果があったのかなかったのかっていうのをちょっと判断するっていうのがまあ難しい。ちょっとこう、3つの3本の矢の中で3番目だけかなりこう抽象的な、戦略だったんですよね。だからちょっと3番は今回は置いておきたいと思います。しかし1と2に関してはもう明らかに数字で目に見えて効果が あった、しかも効果が大きかったというふうに考えています。はい。で、まあ、一番目の大胆な金融政策っていうことなんですけれども、はい。これ何なんだっていうと、まあ、目的はデフレからインフレに、まあ、していくっていうのが、まあ、目的なんですよね。デフレっていうのは、まあ、結局、物とお金っていうのが交換対象になってるわけですから、まあ、物っていうのは、目に見えるものはもちろんですけど、まあ、結局、まあ、一言で言うと、付加価値っていうことですね。なので、付加価値と、まあ、結局、お金を交換するでわけですよね。だから付加価値っていうのは、例えば目に見える商品だったり目に見えないサービスだったりするわけですけれども、その付加価値物とでそれからお金を交換するって言った時に、デフレっていうのはね、どんどん毎年毎年物の価値が減っていってお金の価値が上がっていく状態がデフレということですよね。だからデフレって物価下落って言うんですけど、実際はそれは目に見える状態だけで、本質はお金の価値が上がっていってるということなんですね。だから付加価値が増えてるのにお金の量が増えてないんで、結局お金の方に希少価値が出てしまっている状態っていうのがデフレということです。ここはすごく大事なところなんで、もう一回繰り返しますけど、結局物の付加価値が増えていってる状態なのにお金の量が増えてないんで、お金の方に希少価値が出てしまっている状態なんですね。でこれがデフレということになるわけです、なので、まあ、結局お金が増えないっていうことで、で物は増えてます。だ物の方は希少価値がなくなって、お金の方は希少価値が出てしまってるんで、毎年毎年、時間をかければかけるだけお金が、デフレの分だけ、結局どんどん、価値が上がり続けていくと、しかも複利でお金の価値が上がり続けていってしまうという状態なんですね。でこれがデフレということになるわけです。だから貯金っていうのはデフレ経済の下では合理的なんですよ、実は。なので結局もうね、ただ貯金してるだけで金利はついてないかもしれないんですけど、でも結局物価が下がっていってるってことになると、結局お金で買えるものの価値っていうのが増えていってますから、毎年。だから結局お金、デフレ経済だったら貯金で実質価値が上がり続けてるんですよね。そう、見た目上の名目上の金額は結局銀行に預金してたとしても金利がつかない分、見た目の数字は増えていってないかもしれないんですけど、買える購買力自体は上がってるんで、だから結局、お金の、デフレっていうのは物価下落ってよくイメージされるんですけど、本当はお金の価値が上がっていく状態のことをデフレっていうんですね。そっちの方が本質です。だからデフレイコールお金の価値が上がり続ける状態なんですね。お金の価値が上がり続けるってことは、結局貯金してれば実質的なその購買力、つまりお金の力が上がり続けていくんで、だから貯金の方が合理的なんですね。だからデフレ経済のイコール貯金っていうのは実は合理的な判断ということになるわけです。だからどんどん貯金が溜まっていくという状態になるんですね。なんでかって言ったら貯金する方が賢いからっていうことです。でそれをまあ結局ひっくり返そうとしてるわけでしたわけですよね、アベノミクスっていうのは。まあ、結局そのね、異次元の金融緩和ということで、それをひっくり返そうとしたわけです。でそれをデフレをインフレにしていこうというふうに考えたわけですね。でインフレっていうのはもうその逆ということで、今度は、物の価値が年々上がっていくということですよね。物っていうのはまあ付加価値であり、まあ、商品サービスのことを今回は物というふうに言ってますけれども、結局物の方が毎年毎年価値が上がり続けていきますと、ね、いうことですよね。まあ、逆の言い方をしたら、お金の方は毎年毎年価値が下がり続けていくっていうのがインフレということですよね。で毎年毎年価値が下がり続けていくお金っていうのを、まあ、貯金するっていうのは不合理ですよね。まあ、結局毎年毎年価値が下がり続けていくお金を貯金するっていうのは不合理なわけですよ。それだったら何か付加価値に変えておいた方がいいわけですよね。そうすると、まあ、結局インフレになればなるだけ貯金っていうのは不合理、逆に物に交換する方が合理的ということになりますので、まあ、資産への投資の方が合理的になるということですよね。だから日本っていうのはもうすごくね、金融資産が、まあ、例えば1900兆円ぐらいあって、まあ、家計の貯
蓄ですよね。本当に現預金という形での貯金というのが1000兆円くらい超えてるわけですよね。だからもうね、デフレ経済っていうのがずっと続いたことによって、貯金が合理的だったからみんな貯金したわけですよ。家計も貯金したし、企業も内部留保を貯めたわけですよ。で、それが結局現預金みたいな感じで、まあ、1900兆のうちの1000兆円以上っていうのが貯金に回ってしまったんで、だからその貯金を投資に回してもらいたい。そのためには、まあ、デフレをインフレに転換していくっていう考え方ですよね。そうすると、まあ、今度インフレにもしなったならば、お金っていうのは年々価値が下がり続けていくわけですから、年々価値が下がり続けていくものを貯めていくっていうのは不合理ですよね。だったら物に交換していった方がいいということで、まあ、投資の促進につながるということが、まあ、アベノミクスの1本目のや大胆の金融政策っていう考え方だったということです。はい、では実際数字として日本のインフレ率ですね、っていうのはどうだったのかっていうことなんですけれども、まあ、ちょっと2段目のですね、一番右端の1999年からちょっと見ていきたいと思うんですが、はい、2段目の右端ですね、1999年、ここからはですねデフレになってます。インフレ率がマイナスってことはデフレってことです。デフレってことは毎年毎年お金の価値が上がっていってる状態ということですよね。だから1999年はマイナス 0.35 ですよね。2000年がマイナス 0.69 ですね。2001年がマイナス 0.69、 2002年もマイナス 0.90 で、2003年はマイナス 0.26、 2004年がマイナス 0.01 で、2005年がマイナス 0.29 ということで、ここまでずっとデフレだったわけです。だから1999、2000、2001、2002、2003、2004、2005、7年連続デフレだったということですよね。ってことは逆の言い方をしたら、7年連続複利で結局お金の価値が上がり続けてしまった状態になってるわけですよね。付加価値は増えてるのにお金の量が増えてないんで、だからお金の価値が勝手に上がっていってしまった状態になっています。で、ここで2006年でやっとインフレに戻ったということで 0.26 ですよね。ということで、まあ、インフレに戻った。2007年が 0.05 に戻ったわけです。で、2008年 1.38 ということで、やっとなんか不景気が終わりそうということですよね。要するに貯金じゃなくて物に交換した方がいいと、もしくは投資した方がいいっていうのが2006、2007、2008でやっとこういった状態になったんですけれども、2008年9月にリーマンショックが起きたということで、また2009年にマイナス 1.33 ということで、再びデフレに戻ったということですよね。で、まあ、2010年がマイナス 0.74、 2011年がマイナス 0.28、 2012年がマイナス 0.05 ということで、また2009、2010、2011、2012で4年連続デフレだったということですよね。要するに物の付加価値増えてるのにお金の流通量が減ってるっていうか、まあ、増えてない状態ですよね。だからお金が勝手にどんどん価値が上がっていってしまって、結局貯金がまあ合理的な状態になってしまったということですよね。まあ、お金って交換の道具なので、交換に使わないってことになると、まあ、はっきり言ってこう意味がないわけですよね。お金がすごいのは、ありとあらゆる商品サービスと交換することができる交換の道具だからこそ、まあ、ある意味すごく、便利な、道具なわけですけど、交換の道具が交換に使われないと、なんでかって言ったら、毎年毎年価値が上がり続けるから貯金してた方がいいよねという状態は、まあ、はっきり言ってこう経済が、まあ、うまく回らないわけですよね。すごくこうね、商品サービスの売れ行きっていうのがやっぱり、低下してしまうということで、まあ、ここでアベノミクスが出てきたということですよね。じゃあアベノミクスが効果があったっていうのはなんでかっていうと、まあ、結局2009、10、11、12って4年連続マイナスだったわけです。要するに、ね、デフレだったわけですよね。で、そこは2013年が 0.33 で、2014は 2.76 ですよね。まあ、インフレ目標 2% って言ってたわけですが、2014はまあ達成したということになるわけです。で、2015が 0.80 で、2016はまたマイナスに戻ってますけど 0.12 ですね。で、2017がプラス 0.49、 2018がプラス 0.99、 2019が 0.47 ということで、まあ、明らかにアベノミクスはだからデフレからインフレっていうので、まあ、数字上はうまくいったということですよね。まあ、コロナがあったということで2020、2021って再びマイナスになってますけれども、まあ、はっきり言ったら数字上はですね、アベノミクスの
の前はデフレで、アベノミクス以降はインフレということで、まあ、数字上は効果があったということが言えると思います。だから、まあ、2013から2019に関してはインフレだったんで、だから貯金よりも投資の方が合理的だということですよね。持ってるお金を何らかの資産に交換した方がはっきり言ったら合理的な選択っていうことに、まあ、数字上はなったということです。はい。それから、まあ、機動的な財政政策っていうのが、まあ、2本目の矢っていうことだったわけですけれども、まあ、この機動的な財政政策っていう考え方はですね、まあ、これは、マクロ経済の考え方になりますけれども、一番結論だけ言うと、民間部門の収支と政府部門っていうのがイコールになるっていうのが、まあ、一番大事な考え方です。まあ、ここをまず、しっかりと理解するってことが大事なんですね。マクロ経済っていう国全体、日本国っていう全体で見た場合は民間部門と政府部門がイコールになりますよということです。まずここはすごく大事なところです。ただし民間と政府は逆なんですね。ね、ちょっと逆っていうのは何なのかっていうのはちょっと今回ですね、まあ、説明したいと思うんですけれども、逆なんです。民間ですね、家計とか企業に関しては、まあ、結局収入が先で支出が後なんですよ。でも政府に関してはよく見ていただいたら、政府に関しては支出が先で収入が後なんですね。まあ、ちょっとここはもう次以降のスライドでも説明していきます。ただこの1枚に関してはまずは結論、民間と政府がイコールになりますということですね。はい、っていうのがまずこのスライドですね。今回は海外からの収支トントンですね。ちょっとこう海外を入れるとさらに数字が細かくなってちょっと複雑化してしまうんで、あえて輸出輸入っていうのはまあね、経常収支ゼロということで、まあ、考えてみたいと思います。はい。で、まあね、なんでその結論になるのかっていう理屈が知りたいっていう方も中にはいらっしゃるかなというふうに思うので、一応ですね、まあ、根拠があって、まあ、その結論になってるんだということを、まあ、すごくこうざっくりですね、確認したいと思います。まあ、興味関心がない方も、いるかもしれないんですけど、なんで、その民間と政府の、ね、がイコールになるんだという考え方はですね、でこれはもう中学校2年生の連立方程式の考え方になるんですけれども、1番目の式っていうのは y イコール c プラス i プラス g ですね。プラス、まあ、括弧 x マイナス m っていうことで、 y っていうのは国民所得です。まあ、国内総生産 GDP っていうのと同じ数字になります。 c は消費ですね、家計部門の消費です。 i は企業における投資です。で、 g っていうのは政府が支出する、まあ、今回で言えば財政政策で支出する政府支出ですね。で、 x っていうのは輸出、 m っていうのは輸入です。ただ、まあ、この金額 x マイナス mっていうのはすごくね、まあ、日本経済500兆円とか550兆円の中ではかなり X-M の、差し引きっていうのはすごく小さいんで、だからまあ今回は、省くということになります。はい。で、1番目の式は国内総生産 GDP は家計の消費プラス企業の投資プラス政府支出というのが1番目の式です。で、2番目は、国民所得の式なんですけども、 Y イコール、C プラス S プラス T ということで、国民所得は、C 消費プラス貯蓄ですね、民間部門の貯蓄プラス税収ということですよね。実際所得は、ね、消費に使うか消費に使わなかった分は貯蓄で残るか、もしくは税として払ったかっていうことになるということですよね。まあ、これはまあ一人一人の所得も同じ考え方ですよね。自分の所得っていうのは消費に回ったか税を払ったか残った貯蓄として残ったかっていうことになるわけですよね。で、この1番と2番を連立方程式で解くということになるわけです。そうすると、まあ、結果的に一番整理すると、まあ、結局赤のところが残るということで、 S っていうのは貯蓄ですね、から企業の投資、これが民間部門です。だから貯蓄から投資を引いた部分イコール政府支出から、ここは支出が先なんですよ、税収じゃなくて、支出から税収を引いたものとイコールになるということです。もし海外の輸出輸入を考えなければということですね。で、それがさっきの結論ということです。で、この計算の導出があんまりピンとこないということであれば、結論だけでも全然大丈夫です。結論は、まあ、結局民間の貯蓄から投資を引いたものと政府の支出から税収を引いたものがイコールになるんだということですね。まあ、一応、根拠があってこの結論になっているという、まあ、参考程度で今回はご紹介しました。
で、最大のポイントは何なのかっていうと、家計や企業は収入が先で支出が後なんですね。まあ当たり前じゃないかっていう感じなんですけど、ね、なんか、所得があって、所得から、例えば、消費をしたり、税を払ったりする。企業も一緒ですよね。企業も何らか資金調達して、まあ銀行から借り入れするとか、株主から出資してもらうとか、もしくは売上を上げるとか、まあ何らか収入があって、その後なんか支出だと。だからそれは当たり前じゃないかっていうことに対して、政府だけは違うんですよね。政府だけは違うんですよ。ここがピンとくるかどうかっていうところがすごく大事で、旧大蔵省とかっていうのはここが分かってなかったんで、結局バブルを崩壊させてしまってるんですよね。1991年とかに、結局ね、政府、家計と企業の感覚で、だから家計のお財布とか企業経営の感覚で政府は運営されてないんですよ。全然違うんですよね。だから家計はこうだから、企業はこうだから、だから政府もこうあるべきだってなると、実際はうまくいかないんですよね。結局日本経済悪くしちゃうんですよ。政府だけは逆なんです。支出が先で収入が後なんですね。ここがだから家計とか企業の感覚ではなかなかピンとこないというか理解しにくいところなんですよ。まさに卵が先か鶏が先かみたいな感じで、鶏がいなければ卵は生まれないよねっていう話なんですね。鶏がいたから卵が生まれてるわけです。つまり円の支出がなければ円で税を納めることができないんです。だから政府ですね、今回は中央銀行をもう含めてます、ね、実際中央銀行、日本銀行っていうのは政府から独立してますということで法律で決まってるし、建前はそうなってるんですけど、向かってる方向性は明らかに一緒なんですよね。向かってる方向性は明らかに一緒です。最後は、まあ、結局中央銀行、日本銀行は、まあね、日本銀行独自で、政策決定を行うということで、政府からは内閣からは独立してるっていう法律上の立て付けにはなってますけれども、でも方向性は一緒です。だから基本的に連携を取ってるんですね、実際は。だからまあ今回はそのね、建前の法律上の立て付けはともかくとして、実質上は政府っていうのは内閣プラス中央銀行っていうことです。向かってる、結局日本経済を良くしていく、っていうことで考えると、まあ、向かってる方向性が一緒なんで、まあ、今回は政府と中央銀行っていうのを合わせて考えてますけれども、誰かが円っていうものを市場に流通させなければ円での支払いができないわけですよ。その唯一円っていうのを実際こう流通させることができる、要するに鶏になることができるのは政府なんですね。だから政府は支出が先なんですよ。政府は支出が先で、そして後から税で回収していくっていう考え方になるわけです。まあ、ここがだから家計の感覚とか企業の感覚で、家計の収支とか企業の経営の感覚で政府を見ると、政府は何をやってるんだって言ってね、とにかくいつの時代もどんな時もなんか財政規律をね、しっかりしないといけないとかっていうね、理屈になっちゃうんですけど、そうじゃないんですね。家計は収入が先で支出が後なんで、収入の範囲内で賢くやりくりすることが大事だし、企業も売上とかもしくはその資金調達できた範囲内でやりくりすることが大事かもしれないんですけど、政府の場合は逆なんです。政府の場合はもし社会でお金の流通量が足りないっていうことであれば、政府は出さないといけないっていうことなんですね。だから一番わかりやすいものとしては、まあ、例えばお風呂に水を溜めて最後お風呂から水が流れていくっていう関係で考えたときに、政府支出っていうのが要するにお風呂に水を溜める、まあ、蛇口みたいなものなんですね。そこからまあ結局お金っていうのが溜まっていきますと。そこからまあ結局例えば所得があったら消費されますよねと。で、所得があって消費された分はまあ残った分ですね、所得から消費を除いたまあ残った分は貯蓄に回るわけです。で、貯蓄から、まあ、民間投資っていう考え方ですね。昔は家計がお金が余ってて企業はお金が足りなかったんで、だから家計のお金が企業に貸し出されて企業が設備投資をするっていう考え方だったわけですよね。だから政府支出でまず社会にお金が流通されます。で、その流通されたお金っていうのは所得になって、所得が消費に回って、で、所得から消費を引いたものが貯蓄になりますと。で、家計部門っていうのはお金が余ったんで、余ってるお金が企業に
に貸し出されて、で企業が設備投資をしますと。でそれでも残った部分っていうのが、まあ、結果的には税収ということで、まあ、国に還元されていくっていうこの流れなんですね、はい、なので、まあ、結局民間部門と政府部門がまずイコールになるということです。で民間部門は貯蓄から投資が左側の左辺です。で政府部門ってのは支出から税収、まず支出が先だっていうのが政府だけの、まあ、はっきり言った通貨発行権を持ってる円っていう通貨を発行することができる政府、今回の政府っていうのは内閣プラス中央銀行の、を含めてます、の、政府マイナス税収という形になってます。だから民間が大幅黒字だからこそ政府が大幅赤字になってるんですね。これはもう当たり前なんですよ、うん、だからその家計が黒字、企業も黒字、政府も黒字はありえないんです、この式から言ったら絶対に、うん、政府は支出マイナス税収なんで、だから支出マイナス税収なので、だから民間の黒字は政府の赤字なんですよ。もし政府が大幅黒字って言うんだったら民間は絶対大幅赤字にならないと辻褄が合わないんですね。なので民間と政府は逆だということです。民間の赤字は政府の黒字です。民間の黒字は政府の赤字です。まあ、あの貸借対照表の、まあ、結局ですね、複式簿記の考え方で言うならば、政府が大幅赤字になってるのは何でですかって言ったら民間が大幅黒字だからということですよ。だから政府の負債っていうのはね、民間の資産になってる状態になってるんですよね。だから、まあ、結局家計も黒字、企業も黒字、政府も黒字はありえないんですよ、絶対に。だから結局民間部門ですよね、家計の貯蓄から投資を引いた部分が大幅黒字なんで、だから政府の大幅な赤字財政の状態になってるんだっていうことをすごく理解する必要があるということです。で民間が積極的に投資してる時っていうのは政府は財政規律重視が合理的なんですね。でこれはだから昔の過去20世紀の話です。民間昔過去20世紀っていうのは、まあ、例えば高度経済成長期とかっていうのは、まあ、結局企業はいくらでも借り入れをして、ね、どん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 ね、負債を増やして、それでも土地建物機械設備に積極的に投資してましたよね。だからまあ企業が大幅赤字だったわけですよ、一言で言うと、うん、だからその時っていうのは、まあね、結局左側の方でもし赤字が発生してるっていうんだったら、右側の政府は黒字である方が当たり前なので、政府は財政規律を重視するっていうのはある意味理にかなってるということです。しかし民間が投資を控えてる、今もそうですよね、家計もお金をどんどん貯めてますと、民間も内部留保をどんどん貯めてますという状態で、政府もねそれをしてしまうと、まあ、結局もう経済が死んでしまうんですよね。じゃあ誰がその社会にお金をね流通させるんですかっていう話になってしまうので、ってなるともう民間が黒字を貯め込めば貯め込むだけ、政府はまあ赤字を増やしていくのはある意味当たり前ということになるわけです。政府が支出を増やしてお金の流通量を増やす方が理にかなっているということです。はい、故に、まあ、結局アベノミクスですよね、まあ、3本の矢のうちの今回2本を確認したんですけれども、まあ、大胆な金融緩和をして、まあ、デフレからインフレですよね。でデフレっていうのは貯蓄が合理的なわけですけど、インフレってなると投資の方が合理的なので、だからもう家計とか、まあ、企業ですよね、でもう結局ね1000兆円以上、家計だけで1000兆円とか現預金貯め込んでしまってるんで、だからそれをなんとかね社会に出さないといけないということで、まあ、結局貯蓄が不合理な状態にまあしようということで、まあ、インフレの方にまあしようと、それがまあ大胆な金融緩和だったということですよね。でもう一つは機動的な財政政策ということで、もうね、結局もう家計も企業もお金を使わないっていうんだったら、もう使うのは政府しか使わないわけですから、で政府もお金使わなかったら本当に社会にお金全く回らないということになりますよね。だからまあ政府支出を増加させてお金の流通量の増加をさせるということですよね。だからまあ結局この3本の矢の1番目と2番目はもう明らかに理にかなってたと、経済の考え方からすると非常に合理的なことをまあ実際やったということですね。で、まあ、経済と業績の流れということで、まあ、今回は日本取引所の、テーマなんですけども、まあ、アベノミクスっていうのが2013年から本格的に行われました。で結果的に日本経済好況になったわけですよね、まあ、国内総生産 GDP の数字とか、まあ、明らかに上がったわけです。で日本の株式市場に関しても、まあね、日本の上場企業の時価総額も上がったということですよね。でなると、まあ、結局経済が好況で株式市場も好況になると、まあね、その取引手数料とかそれ関連が、まあ、結局
後主な収益の柱である日本取引所の好業績になったということになるわけです。はい、まあ、最軽ですけれども、まあ、21年度っていうのはね、1989年12月のバブルの600兆を超えて、まあ、結局株式市場の時価総額合計は771兆円を記録したということですよね。で、まあ、今後を予測するっていうことなんですけれども、まあ、アベノミクス路線ですよね。結局2013年以降好調になったその一番の大元の原因はアベノミクスだったんで、だからアベノミクス路線の転換をもし図るということであれば、例えば金融緩和やめるとか、もう財政支出はしないとか、まあ、そういうアベノミクス路線を転換するということになると、また経済不況に戻るということになるわけです。でなると、まあ、経済不況で株式市場が不況になると、まあ、日本取引所の業績は再び低迷していくということになるわけですよね。まあ、実際2012年以前っていうのは大阪だけじゃなくて東京もはっきり言って厳しかったんで、まあ、右肩下がり傾向だったんで、だからまあ再び業績低迷に戻っていってしまうということですよね。で逆にアベノミクス路線をまだしばらく続けるということであれば、少なくともその毎年毎年インフレであるのが当たり前、まあ、本当にインフレ目標 2% っていうふうに言ってますけど、毎年毎年 2% ずつぐらいインフレがずっと続くぐらいになっていくというところまでは、まあ、継続するということであれば、まあ、経済の好況っていうのはまあ継続するということですよね。で、まあ、日本取引所の好業績もまあ継続していくということが予想されるということです。はい、そうした時に今1本目の金融緩和に関しては、まあ、これは2021年10月28日のニュースということになりますけれども、まあ、日本銀行はですね、量的質的金融緩和政策の継続を賛成多数で決定したということですよね。だから日銀はまだ続けると、結局金融緩和続けるということで政策決定をしたということです。まあ、株式市場に直結するところで言えば、上場投資信託 ETF を年12兆円を上限として買うということを決めているということですよね。だから毎年毎年上場投資信託 ETF ですよね、をはっきり言った株式市場で買い続けると、今まで買ってきたし、これからも買うのをしばらく続けますということを決めているということです。だからアベノミクス路線、金融緩和路線というのを続けるということを今年2021年10月時点で決めているということですね。はい、で今度は政府の財政政策の方もこれも継続ということで、経済対策で財政支出、政府の方で結局補正予算ですね、これ本予算じゃなくて補正予算でプラス 55.7 兆お金を出すということを、これはかなり新しいニュースですけれども、2021年11月18日時点で結局報じられているということですよね。だから本予算プラス補正予算で 55.7 兆円出すということを言っているわけですから、これは明らかにアベノミクス路線を継続するということを言っているわけですよね。はい、よって今後も長期的には日本経済の好況継続、そして株式市場の好況継続というふうになる可能性が高いということですよね。結局日本はすごい資産があるわけですよ。1900兆円とかぐらい資産があるわけですよね。 でもそれがまだ全然動いてないと。とにかく貯蓄ですよね。家計の貯蓄と企業の内部留保で動いてないわけです。それをなんとか中央銀行、日銀と政府が動かそうということで一生懸命やってるわけですよね。それで結局的にはその市場で流通するお金っていうのが増えていくっていうことになると、株式市場に回ってくるお金もほぼ自動的に増えていきますから、そうすると結局株式市場が好況になり、そしてそれがですね、日本取引所の株価上昇にもつながっていくというふうに分析しています。はい、ということで株価予想をまとめると、短期に関してはですね、9月に上場来高値を記録したばっかりなので、現在は下落傾向ですということで、下落がまだしばらく続く可能性が高いというふうに見ています。で長期に関しては、株式市場は長期で見ると上がっていく方が当たり前だというふうに考えています。なので、上昇の可能性が高いということで、短期的には下落、長期的には上昇というふうに予想します。はい、ということで今回のテーマは日本取引所株価予想ということで、2456円ですね、しばらく下がるかもしれないんですけども、今回は2992円を予想というふうにしたいと思います。毎日更新の励みになっています。高評価並びにチャンネル登録をお願いいたします。4大特典をプレゼント中です。説明欄からのメルマガ登録にてお受け取りください。はい、最後までご視聴くださり感謝しています。いつも本当にありがとうございます。